バカしな。また変哲な風景があるところ減ってしまった。もう、いい加減にしてよ。いくら怖い夢であろうとループしているような夢なんかじゃつまんないじゃん。私はもっとシュールでサイケデリックな面白い世界が見たかったのにな。まあ、ここは夢の中だし、仕方がないわよね。文句を言ったって現実世界みたいに思い通りにならないのよ。夢の世界なら夢が何でもなるとかよく言われているけど、実際はこうも違うの。現実逃避しているなら仮にでもそう思っているようになるなら病気に洗脳されているわ。でも私の場合は洗脳されるどころか完全に病気を患っているかどうかを判断しようがなく、完全にスルーされているわけ。なんで特別な人として扱われているんだわ、きっと。まあ、そんなことは別に関係あるかないかなんて考えている場合でもないと思うわ。夢なら夢で思う存分に楽しまなくちゃならないわけなのよ。さて、そろそろ本題としてパワーストーンを手に入れなくちゃならないわ。こんなところで茶番をしてても意味がないからね。ふっふっふ。パワーストーンがあればこの夢の世界を自在に操れちゃうかもしれない。そしてそこに漂うあらゆるものをマインドコントロールすることだって可能なのかもしれないわ。H 点到着。ここは森の湖。あら、変わったお客さんが来たもんだね。何か買っていく。ふん、あなたはネスコのネッシーの都市伝説を持っているのね。その都市伝説、私に貸してくんない？え、どうして？ネッシーは私の大切な商売役員なんだけど、ネッシーを持っていかれたら困るよ。そんなケチくさいことなんか言わないでちょうだいよ。私は必要なの。ほら、借りるだけってば。あ、マリサッチ、こんにちはす。およ。お前が飛び回っているなんて珍しいな。あれか、退屈になったからなのか。その通りだよ。外の世界なんて現実なんて超絶つまんないんだよ。SNS で自慢話する変な人間の書き込みを見るのが嫌になるくらい、マリサッチがいる世界なんてそんな概念がないんでしょ。だからここは安全地帯ってことなのよね。でも、お前、学校は大丈夫なのか、親に怒られるんじゃないのか。学校なんて行かなくていいんだよ。あんなところに行く理由なんてないもん。っていうかなんて罪もないのに勉強という名の拷問を受けさせられるのか。大人ってほんと、学ぼうとしないよね。それはちと、言い過ぎではないか。確かに勉強するのが嫌になってしまうのは誰だってわかるんだけど。マリサッチたちは本当いい世界に生まれたもんだね。幻想郷って学校ないんでしょ。寺小屋があるって聞いたんだけど、学校じゃないじゃん。私も生まれ変わったら幻想郷に生まれ変わりたいわ。それでマリサッチにお願いがあるんだけど、あなたのカイラストワードを私に貸してくれないかしら。私、超絶必要まっしぐら状態、夜勤完璧、何でもこなすオールナイトフォーエバー状態なのよ。だから貸してほしいのですー。別にいいが。さすが、話がわかるマリサッチだわ。レイムッチ、久しぶりね。最近どう？元気元気。お姉ちゃんは誰なの？もう、忘れちゃったの。私のこと。それにしてもレイムッチは見ないうちに変わったわね。前までは私を見つけたらすぐ意地悪してきたのに。そうそう、感動の再会はここまでとして、レイムッチの隙間女の都市伝説を私に貸してくれないかしら。私、必要なの。レイムの都市伝説、他の人には貸すのはダメって言われているの。ごめんね。レイムッチのケチッパー、いいもん、私は無理やりでも借りるんだからね。あなたはこの間の天才人間、近寄るでない？この無礼者。まあ、そう言わずにさ、真剣に話し合おうよ。私は別にあなたを襲いに来たわけではないしで。話って何よ、私に何か用でも頼み事でもあるの？ふっふ、実は私、あなたの都市伝説に興味があってね。だからその都市伝説を私に貸してくれない？めっちゃ必要なんだよ。いいけど、こんなところに訪ねてきて何か用があるのか。あなたの皿屋敷は古すぎるわ。でも味があるから美味しい都市伝説だよね。ねえ、この私にその都市伝説を貸してくれないかしら。何寝ぼけたことを言っているんじゃ。お主に都市伝説を貸すわけがなかろうが。まったく、わかってないわね。とまあ、その都市伝説はこっちが管理するわよ。ほら、出してごらんなさい。ベイツに傷をつけるために荒く使わないって。私を信じてくれよんとすだよ。変な音を出すから来ちゃったわよ。あなた、都市伝説持ってるでしょ。ならそれを私に貸してくれないかしら。お願い。貸すだけなら別にいいですが、使用用とは一体。それについては3つ。マミゾー、ついに揃ったわよ。リム、でかしたぞ。この都市伝説たちを融合させればパワーストーンを作れる。今日はよくやったな。では、次の日、また頼むとしよう。